近いんですか、喋ってくる距離が。近い。僕みんな感じてるものなんですね。じゃあ、ももちゃんの距離が近い。なるほど、わかりました。ちょっと琴姫がね、ドロドロとしてきたところで、次の視聴者チェックに行きたいと思います。さあ、次はですね、なんと、80名を超えていたら、じゃあ全身映るということでございます。さあ、それでは見ていきますよ。今の視聴者数が83名。おー、クリア。ありがとうございます。すごい。さあ、というわけで、全身を落としてあげてください。全身映りますよ。全身映ります。皆さん顔決めて。はい、はい、どうもどうも、平成琴姫の皆さんです。さあ、それでは皆さん改めまして自己紹介の方をどうぞ順番にお願いします。はい、じゃあまずはリーダーの私から。はい、花火は友や、終わりは名古屋、お昼は大戸や、まみもめももやの平成琴姫リーダー、もも姫こと桃山美です。おー、すごい。いいね、やりたくなるね。やりたくなります、うん、はい、どうぞ。はい、せーの。アボカド大好き、かわいい。ダジャレも大好き、かわいい。三重県出身、かわいい。みんなも一緒にかわいい。おーい、元気印、元気姫こと加藤優衣です。よろしくお願いします。いいね。はい。はい。はい。それ、アニメか癒し、料理か癒し、にゃんこか癒し、気まぐれにゃんこのさつきみゆ。ありがとうございます。平成琴姫癒し系担当、みゆ姫ことさつきみゆです。よろしくお願いします。はい、こっちかな、うん、プールでも心はメラモエ日のようじ、桜木心の俳句よーぽん。平成琴姫クールセクシー担当、ちひめこと桜木ちひろです。よろしく。すごい、いいですね。なるほど、なるほど。改めまして、よろしくお願いします。さあ、すごいですね、やっぱりね、もうライブがもう盛り上がるのが分かりますよね。ね、ありがとうございます、ね、もう一体感出てましたもんね、今もね、お客さんと。今までのアイドルは、本当ね、自己紹介したらみんなに無視をされてる。びっくりするような現象が起きてた。いや、人気はあるんですよ、人気はあるけど、なぜかここへ来たらみんな無視するっていうね。なるほど。今日は一体感がすごい。温かい。温かい。違う、誰ですか、ケンシロウいるの。やめてください。ロンソン、やめてください。温かい方にありがとうございます。さあ、じゃあここでね、全身も映ったということで、改めてですね、平成琴姫のことを深く知っていこうということなんですけども、平成琴姫さんはですね、オフィシャル FC のこと琴姫城、ファンクラブですね、ファンクラブのことを琴姫城と呼び、ファンのことを永平と呼ぶということなんですけど、そうなんですか。そうです。永平、永様です。永平様。一応、私たちお姫様っていうコンセプトなので、コンセプトって言えばいいんですか。リーダー、すいません、指示は、リーダーの信頼というか指示は大丈夫ですから。大丈夫です。本当にリーダーが喋りだしたら、なんかゆいちゃんがなんか鼻で笑ったんですよ。そういう仲なんですよ。そういう仲、そういう仲あんま良くないよ、それ。本当そういう仲いいんです。本当に仲いいよね。仲いい、本当に。ちょっとさっきから歩くの遅いからジグシャグしますよ。大丈夫。遅いって初めて聞いた。後で、後で喧嘩しないで。後で喧嘩する楽屋でね。なるほど。なるほど。じゃあファンの皆さんのことを永平と呼んで、集まってね、皆さんが応援してくれてるということですね。はい、なるほど。ライブでは毎回三つ指の礼という挨拶が行われるということなんです。何それ。何ですか、三つ指の礼。お、あ、これ正座をして、はい、一礼して平成琴姫です、よろしくお願いします、という挨拶をしてからライブが始まります。なるほど、なるほど。やるか、やるか、やるか、やるか。ファンの皆さんもするんですか。はい、そう、ファンの皆さんも礼をして。なるほど。同じスタイルで。はあ、なんかその旗から見たらなんか独特のセミナーみたいな。大丈夫かなみたいな。なんか礼に始まり、はい、礼に終わるっていうのを、うん、なるほど。でやっぱ、はい、こっちの三日曜日で皆さんとお辞儀してお願いしますってことと、はい、ライブ終わってからはありがとうございましたっていうことで、はい、このお辞儀を。へえ、日本の心だと思う。日本の心はですね。まだね。いや、いいですね。ああ、いいじゃないですか。でも見たことないライブやからいいですよね。ね。
じゃあその間はまたあんな感じで盛り上がるわけでしょ、あの自己紹介のような、はい、ノリでね、ギャップが売り、あー素晴らしい、いや楽しそうだよね、はい、主催ライブには琴姫城と姫会があるというんですけど、これ何か違うんですか、この琴姫城と姫会というのは。琴姫城は、はい、ワンマンライブなんです。あ、ワンマンライブ、なるほど、ね、はい、で、姫会でワンマンライブじゃない、姫会のワンマンライブ。一応姫会のワンマンで、琴姫城は、結構琴姫城は、曲の他にいろんな企画用意してるんですよ。あ、なるほどなるほど。例えば、はい、お客さんの中から一人、はい、くじで引いて、はい、直接告白をしちゃったりとか、そんなサービスがあるんですか。コーナーとかもいろいろ盛り込んでて、はい、姫会はもう曲でもいいライブっていう、なるほど、なんかカバーの曲とかも歌ったりとかして、はい、自分たちの好きな歌を披露したりとか、はいはい、うん、リーダーの相槌がでかすぎて気になるんですよ。首の動きがすごく、ね、リーダーだって最初ね、喋り出したのいつの間にかぶん取られたもん、ね、気がついたらね、うなずくしかないですよ。ごめんね、ももちゃん、ごめん、仕方がないですよ、一番若手人が喋ったらいいんですよ、そうですね、はい、あ、なるほど、そういうイベントいっぱいあんねや、楽しそう、でも平成琴姫のライブ、ちなみにですね、皆さんなんか、プロフィールこちらあるんですけど、はいはいはい、特技があるということで、はい、ね、特技の方ちょっと見たいなと思うんですけども、じゃあ、ゆい姫、ゆい姫、はい、ゆい姫さんは、なんと Y 字バランスが特技ということですけども、 Y 字バランス、この以上でやっても大丈夫なんですか。そうですね、やっぱ大丈夫じゃないでしょう。これ先生に怒られます ね。なるほど。あ、後ろ向いてやりましょうか。あ、後ろできんの、はい、できんの、もしくは代わりに国沢が Y 字バランスを披露する。いやいや、誰が喜ぶ、はい、誰が、オープニングの3日また再び俺がやったら。あ、そうですか、いいんですか、だ無理やったら、ね、大丈夫ですよ。後ろ向いてやってみて、後ろ向けやりますか。大丈夫ですか、ちょっと、はい、無理しなくていいですよ、やってもいいですか。大丈夫大丈夫大丈夫、いや大丈夫、ちょっと待って、見え、心配ですわ。大丈夫、パンチラになりますよ、これ大丈夫大丈夫ですか。いや、すごい、おお、すごっ、おお、これはすごい、すごい、体柔らかい、すごい、なんかやってたんですか、すスポーツみたいなこと。2年間くらい新体操やってたんですけど、うん、先生が怖くてやめました。そうなんですか。え、先生に厳しい先生、なんか、はい、多分特別私のことを嫌いだった。なんでなんですか。あるよ、あるある、原因は分かんないです。原因は多分私がポチャポチャしてたから鈍くってイライラしたんです。ポチャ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 してた。あ、今よりも体重が多いというか、はい、豚みたいな、そうみたいな、何年か隠してたのに今まで。ちなみにじゃあアイドル今やってますけども、はい、何キロぐらい多かったんですか当時は。当時は何キロぐらい、あ、当時よりも体重増えますよね。どういうこと、今、今のが増えてるってこと。え、当時だって小学生じゃないですか。身長伸びたから体重も増えたってこと、はい、真面目ね、当時より10キロですかね。10キロ、あ、なるほど、わかりました、じゃあちょっとでも皆さん本当特技がいろいろあるということで見ていきましょうか、うん、さあそれではですね、じゃあ次はみゆ姫いきましょう。みゆ姫の特技はこちらにクラウチングスタートって書いてるんです。何ですかクラウチングスタート特技って。なかなかいないですよ。特技が 100m 走が速いんですか。速いんですか、はい、あ、はい、タイムどれぐらいで。忘れちゃいました。おお、なるほど、じゃあ早いですね。まあでも、それでまあ 100m 走ここで披露、ね、うん、するのはできないということで、はい、でクラウチングスタートを披露してくれるということなんです。大丈夫ですか。その辺は大丈夫ですか。あ、もう、はい、できます。できます。ちょっとじゃあクラウチングスタート、ね、じゃあどこでやればいいですか、うん、どうですか。どうか、大丈夫ですか。どう、全然自由に動かしてくださいよ。お、ちょっと打つの気をつけてくださいね。じゃあ行きましょう、うん、じゃあ用意スタート、はい、パンって言いますね、はい、行きますよ。じゃあ用意スタートパン。いや、やってください、待て。僕やったことないですけど、めっちゃ下手くそでしょ。頭も上げずに行きましたよ、今。距離、弾丸ダッシュスタートですよね。違う、今のスタートの言い方があんまり上手じゃなかった。用意スタートでやめましょう。用意スタートこれ。あ、ごめんなさい、失礼しました。もう一回ですか。はい、行きましょう。はい、よーい、1についてね、1についてね、はい、パンで、あ、オッケーです、はい、行きました。1についてよーい。おお、ワンテンポ遅なかった。確かに。あ、でも多分スタートの仕方が上手くなかったんだと思います。難しいなぁ、ね、じゃあ次行きましょうか。うん、はい、ありがとうございます。さあ続きまして桃姫行きましょう、うん、桃姫。桃姫は特技がそば打ちということなんですけども。そば打ち、でもここじゃできない。こ
ここじゃできない。どうしましょう、どうしたらいいですか。いや、はい、